日本北海道札幌路市、白石区菊水菊水は、北海道札幌路市白石区の地名。道区内の西南端に位置し、豊平川東岸に接する。1871年11から12月、旧白石藩市67人が白石村に移住したが、定地を割り当てられたため翌春の水害に苛まれ、開拓市の許可を得て豊平川東岸沿いに再移住した。 1873年12月には30個の集落、新白石村となり、翌1874年に上白石村と改名された。1878年、菊亭治向公爵が菊亭農場を開く。1889年、札幌、江別館の道路が開通して、東橋が架けられると、札幌との往来が便利になった。 上白石村は大いに発展した。1902年、上白石村は白石村に合併されて、大技上白石村となる。1910年には上白石の一部が札幌区に編入され、1950年に白石村全域が札幌市と合併した。1954年、菊亭治の菊と豊平川の水にちなんで一帯は、 菊水と命名され、豊平川沿いに、南から順に、菊水西町、菊水北町、菊水城町、菊水元町となった。ついで1959年には残る地域も、菊水南町と菊水東町となった。1973年、東西南北の町名が廃されて、菊水城町名という住居表示に変更された。ありがとうございます。